はい、今日はですね、参観日の時の授業の組み立て方について、吉田先生と村野先生にお伺いしたいなと思って企画を立てました。まず最初に私の参観日の授業の組み立てなんですけど、年度当初一番最初は国語をやることが定番でしたね。で、その時に5つのパーツですね、漢字スキルをやって、進出漢字の練習とかですね、で、教科書の音読をやって、まあ、発問1つ、読解の発問を出して、何か熱中する授業、追試とかをして、最後に五職百人一首をやって楽しく終わるという感じですね。5つパーツがあるんで、単純計算すると1つ9分前後ということで、短く区切っていろいろな活動を保護者の方に見せることができるように組み立ててました。はい、では、村野先生の場合、すでにもう準備されてるようですけども、どんな感じだったのか、ぜひお聞かせください。はい。授業の組み立て、1時間の組み立てですね、今日は。はい、そうです。こんなネタがいいという話よりは、組み立てなんですね。ネでタすでもね、いいです。はい。はい。水野先生と基本的には一緒なんですけども、普段の授業から、国語の授業の中で、短く、帯を作って、授業してましたので、例えば漢字の勉強して、それから話す聞くスキルという音読教材を読んで、それから辞書引き競争みたいなのをして、それから教科書の授業に入るというパターンだったんですね。まあ、百人一首はそこではあまり入れませんでしたけども、なので、まあ基本的にはそのまま授業をしてましたね。で、授業参観って大体4月の下旬ぐらいにあるので、まあそれまでにその音読だとか漢字の力だとか、そういうものを授業の中で鍛えていって、まあ、ある程度スピード感も出てきたところを保護者の方に見てもらうというスタイルでやってましたね。まあ、私も同じでね、やっぱり国語の授業から始めることが非常に多かったです。はい、はい。村野先生の場合、前半に楽しい部分持ってきてますよね。で、後半教科書ですか？後半教科書ですね。で、まあ、大体討論系の授業に持ってできたくて、要するに子どもたちがたくさん発表する授業を見せたくて、で、そこで、まあ、昨年まで全然発表しなかった子たちがこんな発表するようになったっていうところを見せようと思っていたんですね。ですから、まあ、楽しくないことはないと思うんですけどもね、発表中心の授業をしていました。なるほど。ね、前とは違うぞ、こんなに成長してるぞってところを見せたいということで、そうですね。もう4月から討論的な場面ってできるもんなんですか？いや、まあ、ある程度できるように鍛えてましたね。まあ、まだ話が食い、あの、しっかり食い、なん、なんですか、噛み合いはしないんですけども、まあ、たくさんの子が発表する場面、まあ、指名出し発表に近いと思いますね。ああ、なるほど。はい、そういうものを見せました。はい。吉田先生、いかがでしょうか？僕は二通りありましてね、一つは親も一緒になって考えるような、いわゆるネタの授業。もう一つはね、毎日やっている授業と。でね、初任者で全然経験のない子を持ち続けて分かったのは、毎日やってる子じゃないとダメですね。いくら面白いネタの授業を、こう、模擬授業で練習してっても、本番ではうまく操れないっていうことが分かりました。若い先生です か？やっぱ難しいです。それでね、もう水野先生と全く一緒ね。親は何を見たいか。まず、先生の言うことを聞いてちゃんと勉強してるか。ね。友達と仲良くやっているか。学習内容が理解できてるか。で、これを見たいんですよ、一番ね。もう自分も親として言ってね、まず先生の言うこと聞いてるかなとかね、落ち着いて学習してるかっていうことだったんですよね。で、まあ自分の子供の授業見に行って一番がっかりしたのは、発表会のようにしてね、順番に音読をしていくんですよね。これは本当にね、苦痛でしかなかったですね。音読ばっかり。ねえ、それとかね、なんか、合同体育でなんかやってるって言うんだけど、わらわらやってる中で見せられてもね、これもね、親としてはがっかりでしたね。あります。遠すぎてなんだかよくわかんない。もうなんかね、全然わからないですよ。何やってるのかね。でね、まあ、だから、ここしばらくはね、まずね、普段やり慣れてて、子供のいい姿見られるのをこう組み合わせていこうと。
例えばね、朝の歌上手じゃないって、朝の歌から入ろうって、え、国語の時間にいいんですか、いいのいいの、一生懸命やってるとこ見せようってね、うん、それから漢字すぎる使った練習、あのしっかりできてるね、指書きもやるし写し書きもやるけど、あんまりたくさんやると親も飽きるので2文字程度やりましょうと。で、次音読ね、先生との追い読みとさ、交代読み喜んでやるじゃないって、これもやろうかって、はい、で、それから列をね、列で順番に指名していくのもちょっとやってみようかと。そして発問を1個やって、最後はね、授業の感想を書かせて発表させようと。で、これに向けて毎日の国語の授業をしっかりしていこうと。だから初任者の先生も十分練習積んでるし、子供も本番に向けた練習が積めてるんですよね。これでやるのが一番いいっていうのが今あの自分のね経験から言えることなんで、ただしベテランでね教師の腕を見せたいっていう人はまた別だと思いますけどね。一つ吉田先生に伺っていいですか。はい。あの楽しいネタの授業なのに若い先生はうまくできないものなんですか。子供の意見のね、どれを取り上げてね、どう巻き込んでいくかって、そんなに思うほど簡単じゃないですよ。うとてとこも僕は教えたしね、はい、いっぱいやったけどね、うまくいかない。それ意外でした。なんでなんでしょうね。そんなに思うほど、その、なんていうんかな、あの、やっぱり子供との関係なんですよ。上手に意見を取り上げたりね。それってそんなに簡単で、列指名で当てていけばいいっていう問題じゃないですね。でも、あの、昔話していいですか？はい。あの、私たちが20代の頃って、あの、まあ、追試って、あの、有名な実践を、まあ、指導が書いてある通りやったらうまくできたって実感あるじゃないですか。じゃ、それは私たち、どうしてできてたのに、今の先生方できないんでしょうね。それって水野さんの中で満足してたんでしょ？そうそうそう。はたから見てて、どうでしょうね。授業参加に頼る授業になってたかどうかはまた別じゃないですか。いや、書いてある通り、あ、やったらうまくできたって思ってましたよ。そう。だから妄想ですよ。すごい今まで全然うまくいかなかったのに、なんでこんだけ楽しくなったんだろうと思ってるんだけどね。うん。誰かが僕、それを見ててね、先生いい授業でしたって言ってくれたわけじゃない。つまり現在の吉田先生のこうレベルが高いんですね、要求が。そうでもないと思うんですけどね。でも子供が落ち着いて素直に先生の方を向いてね、頑張ってるっていうのであれば OK とね。ただ算数はやっぱりね、問題とか単元によって非常に難しいのがあるので、算数は進めませんでしたね。つまずいちゃったり間違ったりした子が出ちゃうと、やっぱり若い先生って戸惑いますよ。うまくね、あの、そこらをフォローするって難しいですよ。そうですね。あの、凍っちゃいますよね。凍っちゃいますよね。はい。で、子供も凍るんですよ。はい、いやですね。だって先生、親が来て緊張してるって子供知ってるから。はいはい。いや、緊張感をなくすぐらいの楽しい授業をやりたいですね。うん。そのためには僕は毎日やり慣れた授業でね、学習活動をちょっとずつ変化すれば子供も乗るし、親もね、様々な場面をね、音読したり書いたり、発表したりっていろんな場面を見せてった方がいいなって思いますね。なるほど。もう今日の動画では、3人に共通してたんですけど、もう準備してるってことですね。だいぶ前の段階から村野先生が鍛えてるっていうワードでおっしゃいましたけども、普段からこう積み上げていくって感じですかね。それをいろんなことをできるようにしてるんで、参観日に向けてできるという。まあ参観日って4月だけじゃなくて、年度の中に何回かありますよね。それに向けて若い先生方、普段からいろんなこう、パターンっていうかね、そういうパーツを持っておいて、公開できるようにしておくと自信持てるんじゃないかなと思いました。今日はどうもありがとうございました。